そうだ。ルカ様の過去はこの子に俺の10番の水につけることができますか？いい考えだ。そうね、そうしましょう。いいじゃねえか。ほら、やっちゃえよ、ルカ。この子、水の適性もあるみたい。つけた。よかったよかった。ちょっとルカちゃん、これ小さいカゴじゃないわよ。私はこれでいい。みんな考えなしに次々カゴを与えすぎ。おい、それ言い過ぎだぜ。私のカゴは100年に1人いるかいないか。みんな10年に1人はカゴを与えるから、創造神様に怒られてる。懲りないんだな。まあ、お供えは皆さん均等にしますから。そうね、私たちも満足できるようにお供えしてね。こうなるから内緒にしておったのに、わらわが最初にカゴを与えるまでが。早い方が偉いってもんじゃねえだろ。お前先にいっぱい食ってんだからいいだろ。追加のお菓子です。お納めください。喧嘩せず分けてくださいね。